マリオの国からこんにちは。我らが愛すべきヒゲオヤジ、京都生まれのラテン系、あのスーパーマリオが帰ってきた。今回の冒険は不思議と謎がいっぱいの恐竜ランド。クッパにさらわれたピーチ姫を助けるため、何でも食べちゃうスーパードラゴンヨッシーと共に、いざいざ出発。ヨッシー、どこだよ。あれ、お留守なの。あら、それは本当に残念。ヨースターアイランドコース2。これは懐かしい。永遠のやられ役ノコノコくんが団体で登場と言ってるうちにもうやられた。かわいそう。今回の冒険のパートナー、スーパードラゴンヨッシー登場。その恐るべき食欲、とくとご覧あれ。食べる食べる。1日100回青竹踏み、鍛えに鍛えた足の裏。胃袋だけじゃない、ヨッシーくんの足の裏のたくましさ、これまたとくとご覧あれ。ヨースターアイランド、The Castle。やってきましたヨースター島のお城の中。金網がずっと張ってあって、何やら怪しいムード。最近流行りの金網デスマッチ。金網越しに熱い視線を交わして、これパンチ。これパンチ。これパンチ。ヨースター島のボス、コクッパイギーはすぐそこだと安心していると、上からドスン。気をつけてマリオ。さあ、一匹目のコクッパイギーの登場。てってるうちにもうやっつけちゃったよ。見かけ倒しのやつ。最初のコクッパを軽くやっつけた我らがマリオ、ヨースター島を後にして次なる冒険の舞台、ドーナツ平野へ。Thank you.
Donut Plains Course 1。 ここの見どころはなんといってもマントマリオの空飛ぶ勇士。あれ？でもこの人ファイヤーマリオみたいですね。お、なんだこいつは。やめろ。おい、やめろよ。おお、小さくなっちゃったよ。キノコ。お、羽あれ。おお、やっと慣れたよ。マントマリオ、慎重に行かないとね。また小さくなっちゃった。さあ皆さん、本当にお待たせいたしました。空飛ぶマリオの華麗な姿、ごゆっくりお楽しみください。ヨースター島をドーナツ平野と進んできたマリオだけど、本当の冒険はまだこれから。マリオ頑張ってね。バナナドームコース3。暑い、これからご案内しますのは、骸骨いかだによります溶岩の海特別観光コースでございます。皆様ごゆっくりとお楽しみいただ…なんだお前は。ほら、お前暑くないのか。びっくりしたな。ただいまの動物は溶岩の海の名物、暑さに強いウンババくんです。さてこのコース、今回のマリオワールドでも一番の長さ。まだまだ先は長い。あら、届かない。よいしょっと。
コースは再び溶岩の海へ。ヨッシーさえいれば、ウンババもこの通り。よし、踏んじゃえ。触ると痛いトゲメットもヨッシーがいれば大丈夫。ベネナドーム、コース4。ここは空飛ぶ砲弾キラーが矢のように迫るコース。ここは何も言いますまい。マリオとヨッシーの華麗なる空中アクション、ゆっくり見てみましょう。さあ、次なる冒険の舞台、バニラ大地に。バニラテーブルランド、The Fortress。今回のマリオにもしっかりあります、水中面。人間離れした肺活量を武器に、抜き手も鮮やかにマリオが泳ぐ。君な姿のフィッシュボーン、ドスンと落ちてくるドスン。嫌な敵ばかりのコースです。あー、骨メットまで出てきたよ。大きくなって一安心。よいしょ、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 
バニラ大地のボスブイブイとの対決。それほら、お、床が崩れたよ。そんなのありか。お、あっちの床も崩れてる。えい、やっつけちゃったよ。バターブリッジコース1。このステージにある柱、こいつがクセモノ。マリオが乗るとどんどん沈んでっちゃうんですよ。どこまで意地悪なんだか。おお、やっと着いたよ。あれ？出口はどこだ？あ？あ、ここか。Amazing World Course 1。 ここは迷いの森。名前の通り森林コース。オゾンをいっぱい吸い込んでマリオも元気100倍。我らがヨッシーはここでも頼りになる味方。その凄まじい食欲は何でも食べてしまうんです。うもっ、うもっ、
マリオとヨッシーの前に敵はない。お、怒ったらおしまいですけどね。どうも失礼しました。おっと、おっと、あら、おっと、あ、お、こら、ダメだ、お、お、よし、おら、え、やっと乗れた。Amazing World Secret Course 1。 ここからはフライングリフトに乗っての空中散歩、優雅に雲でも眺めながらと思ってたのに、あん、出てきたよ、パタパタ。本当にしつこいんだね、お前は。この迷いの森は隠された鍵を見つけないと脱出できないんです。まだ迷ってる人はよく場所を覚えておいてくださいね。Amazing World, The Castle。またもや溶岩の海。おや、床が動くぞ。これ楽だね。ほいほいほい。お、今度こっちだ。いやー、これなら自分で歩いた方が楽だよ。うん、なんか嫌な予感。ほら、やっぱね。のボスロイとの対決です。壁が迫ってくるからもたもたしてると大変。タイミングよく踏み潰せ、踏み潰せ。コクッパ、ロイを倒したマリオ。冒険は後半戦へと続きます。
チョコレートアイランドコース2。このチョコレートコース2はクリアした時のコインの数で各エリアのつながりが変化する不思議なコース。さあ、どのエリアに出るのかな？ここはドラゴンが出現するエリア。ここではクリアタイムによって次のエリアが変わってくるんです。さあ、どんなエリアが待っているか。ラッキー、ここはサービスステージ。スーパーキノコが取り放題。ここではドラゴンコインを取った枚数で次のエリアが変化するんです。ラムネディー、The Wrecked Ship。 チョコレートの岬から海へジャボン。ここは怪しい沈没船の中。いや、敵が出てこないのか。このコースは楽勝だね。うわあ、テレサの大群、とんでもないところに来ちゃったな。スターを取って無敵のマリオ、一気に落ちてストレス解消。到着です。
Cooper's Valley, the ghost house. Final area, Cooper's Valley. ここは謎と危険に満ちたお化け屋敷です。魔王クッパーはすぐそこ。もう一息。Cooper's Valley, course 4. マリオの行く手を阻むのはおなじみの溶岩コース。ブルとパタパタの攻撃をかわしてひたすら突き進むマリオ。彼の心をここまで熱くするものは何か。お、床が沈む。ヨッシーが、君の犠牲は無駄にしないぞなどと言いながら表情も変えずにマリオは進む。Cooper's Valley, the last castle. いよいよ魔王クッパの城。この中は複雑な迷宮、いくつものルートがある。とりあえずは3番目の部屋に。この部屋で待っているのはメカクッパ。軽くやっつけて先を急ぎましょう。ちょっと、ずいぶん危ないところに来ちゃったんじゃないの？怖かった。いよいよ本当に最後の通路。でもこんなに暗くっちゃ、スイッチはどこですか？あ、着いた。さあ、この先に魔王クッパが。こいつがクッパ？
なもんなの？あ、ピーチ姫！やっぱりクッパはしぶとい。マリオとピーチ姫、感動の再会であります。さて、ここからは本編ではご紹介できなかった攻略ポイント、面白い見どころなんかをお見せしましょう。まずはチーズブリッジコース1。ここではもう一つのゴールを行くとソーダの湖に行けます。まずはマントマリオでふわふわっと。たのか。ちょっと難しそう。続きましては迷いの森コース4。ここから隠しステージに行く方法をご紹介。この中が隠しステージの入り口です。続いてはマリオ&ヨッシーによりますスーパーハイテクニックジャンプ。さあ息を整えて、パーフェクト。スペシャルゾーン2。ここではちょっと変わったマリオをご紹介。バルーンマリオ。マリオといえばワンナップ。
ここではバニラ大地秘密のコース2でのド派手なマリオフィアシをご紹介。さあ今回のビデオもそろそろお別れの時間。我らがスーパーマリオの冒険、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。また会う日までその日までしばしのお別れ。次のマリオでまた会いましょう。 See you next time around. Have a super Mario time. お尻に火がつく面白さ、スーパーマリオブラザーズ4、スーパーファミコンでついに登場。